これ、オレンジの風船だ。ブランブランしてる。ブランブラン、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 ブラン。これドキンちゃん、ドキンちゃんも一緒にブランブランしてる。ブランブラン、ブランブラン、ブランブラン、ブランブラン。あれ、不思議だね。わあ、回ってるよ。くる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 、ブランブラン。何してるの？わ、これはなんか、わかった。ドキンちゃんを描いてるんだ。あ、早送りになってる。だんだんドキンちゃんっぽくなってきたね。わ、できたけど。ブランブラン。似てないドキンちゃん。ブランブラン、ブランブラン。似てないドキンちゃんがブランブラン。あ、なんかピンを持ってる。どうするの？わあ！風船が割れちゃった。あ、風船の中になんか入ってたみたいだよ。これは、かわいいキューピーちゃんのドキンちゃんだね。バイキンマンの風船？なんか中に入ってるね、これ。バイキンマンっぽい。ブランブランしてるね。ブランブラン、ブランブラン。今度もバイキンマンくっつくの？やっぱりくっついた。バイキンマンもブランブラン、ブランブラン。あ、こっちにもなんか書いてるよ。わかった。バイキンマンを書いてるんだ。早送りしてるね。できたみたいだよ。やっぱりでもあんまり似てないね。でも、バイキンマン楽しそうだな。また虫ピンが来た。こっちも割れちゃった。あれー。バイキンマンの風船の中にも、バイキンマンが入ってた。なんだか、大きいバイキンマン怒ってたね。バイキンマンの上にちっこいバイキンマン。今度はピンクの風船。ピンクの風船もブランブランしてる。やっぱり何かが入ってるね。下にアンパンマンがいた。見て見て。ほら、アンパンマン。どうするのかな？アンパンマンもくっつくの？あれ？今度は風船にアンパンマン描くんでしょう。やっぱりそうだ。似てなーい。ブランブラン、ブランブラン。なんか入ってるね、風船の中に。アンパンマンくっつくかな？やっぱりくっついた。ブランブラン、ブランブラン。アンパンマンこれ楽しそう。いいなぁ。惜しすぎだよ。アンパンマンがお顔だけになっちゃった。元に戻った。また虫ピン。何か、風船の中にもアンパンマンがいたんだ。ビーズにお皿がいっぱい。でも誰のお皿かわかんなくなっちゃったよ。本当にみんな隠れちゃった。みんなどこに誰のお皿があったか覚えてる？このお皿は、この形だと、みんな誰だと思う？カレーパンマンだ。カレーパンマン、嬉しそうだよ。同じ顔だ。次は、この形。みんな誰のお皿だと思う？これは、食パンマンのお皿だ。同じ顔だ。食パンマンも嬉しそうだね。次は、この形、みんな誰だと思う？角が見えたよ。ドキンちゃんだね。ドキンちゃんも嬉しそうだね。次は、このお皿は、ここからだとわからないね。みんな誰のお皿だと思う？
お目目が見えてる。これはもうみんなわかるよね。バイキンマンだ。バイキンマンのお皿。同じ顔だ。お口がちょっと違った。バイキンマンもでも嬉しそうだね。ハローキティの米ポンだ。ブランブランしてる。お菓子なのに、あれバイキンマンの体がくっついた。あれどうして米ポンちゃんと入ってる？開けるんだ。ちゃんと米ポン入ってるかな？早く開けて。開いた。米ポンじゃなくてバイキンマンがいっぱい入ってる。米ポンはどこに行っちゃったの？あれ？バイキンマンの体にバイキンマンを乗せてるよ。変なの。二つ目の米ポン。今度こそ米ポン入ってるかな？ドキンちゃんだ。ドキンちゃんの体がくっついて、ブランブラン、ブランブランしてる。もしかして、この袋にも米ポン入ってないの？開けた。やっぱり、米ポンじゃなくてドキンちゃんがいっぱい入ってる。でも、いっぱいのドキンちゃん見るのもかわいいね。またドキンちゃん乗せるの？着物のドキンちゃんを乗せてる。変なの。三つ目の米ポンだ。ブランブラン、ブランブラン。今度はアンパンマンの体がくっついた。ブランブラン、ブランブラン。やっぱり米ポン入ってないんでしょ？アンパンマンが入ってるでしょ？やっぱり。米ポンはどこに行ったの？あれ？アンパンマンじゃない人がいるよ。これはジャムおじさんだ。ジャムおじさんとアンパンマンニコニコでそっくりだね。またアンパンマンを、これはジャムおじさんだよ。さあ、今日の動画はなんかちっこいのがいっぱい。あれこれ、鍵パズルだよ。あれぐるぐる回ってる。バイキンマンのドアだ。バイキンマンのパズルを選んでるの？ちゃんとバイキンマンを選んだよ。入るかな？入るかな？入った！やったぜ！さあ、次は？あれ？真ん中じゃないよ。あれ、これもダメ。バイキンマンはさっきやったよ。バイキンマンはさっきやったってば。カレーパンマンだ。カレーパンマンのパズルはどれ？みんなどれだかわかる？カレーパンマンのパズルは四角いやつだ。入るかな？入った。やったぜ。次は？あれ？バイキンマンばっかりだ。あれあれ？アンパンマンのドアだ。アンパンマンのパズルはどれ？みんなどれだかわかる？アンパンマンのパズルだ。アンパンマンのパズル入るかな？入った！やったぜ。さあ、次は？バイキンマンだ、また。もう、バイキンマンばっかりだね。また。バタコさんのドアだよ。バタコさんのパズルはどれ？みんなわかる？バタコさんのパズルは三角だね。入るかな？入った！やったぜ！さあ次は、もうバイキンマンはいいよね。ドキンちゃんのドアだ。ドキンちゃんのパズルはどっち？みんなどっちだと思う？こっちだ。赤いハートの形。入るかな？入った！やったぜ！さあ、次は誰のドアかな？
メロンパンナちゃんのドア。あれあ、またメロンパンナちゃんのドアだ。おー。メロンパンナちゃんのパズルは星の形。入るかな？入った。やったぜ。